そらさないで。あなたは今、あの人と両片思いです。この動画を飛ばすと、あの人の気持ちが離れてしまいます。この音源を24時間以内に使ってみてください。最後まで動画を見なければ。ちょっとしめさん、何をしてるの？いや、最近よくこのような動画を見るから、俺も真似してみようかなって思ってな。こういう動画流行ってるんだろう？はあ、どうですかね。間違いないね。